体どうしよう。おーい、うつつ。ゆめちゃん来てるぞ。お兄ちゃんと一緒に帰ろうと思って。わかった。すぐ行くから公園で待ってな。帰りなさい。赤い蝶を見る前に。大きな蝶、すごく綺麗。怪我してるの？長谷川夢、お前は何者だ？夢どうした夢。中身飛び出しちゃった。それはあなたも一緒でしょ？お兄ちゃん、どうしてそんな顔？何これ。